連休住職三木大雲です。本日も怪談説法始めさせていただきます。私がお坊さんなので、特になんですけれども、葬儀者の方とのお付き合いっていうのが、非常に多いんですね。で、よくちょっと食事に連れて行っていただけたり、あるいはちょっと相談を受けたりですね、そういった葬儀関係の方とのやり取りがあるんですけれども、今回のお話もそうなんですけれども、とある葬儀社にお勤めの方からのご相談といいますか、たまたまちょっとある会の食事に行った時にですね、聞かせていただいたお話なんですけれども、この方のお勤めになってられる葬儀社っていうのがですね、最近よく耳にされる方も多いと思いますけれども、散骨、いわゆる巻く、納骨というかをされる業者さんが、増えてきたんですけれども、この男性の、会社でもですね、最近散骨を始めたんです。そんなこんなお話をお聞きしてたんですね。そうしますとこの方が、いや三木住職、ちょっと一つだけ質問させていただきたいんですけどいいですかとおっしゃるので、もちろんどうぞ。何でしょう。お聞きしますとですね、この方がもしかして散骨っていうのは亡くなった方々に失礼な行為に当たってませんか、そうおっしゃるんですね。で、なるほどなるほど。散骨というとなんとなくね、海や山に巻く、形になりますから、失礼に当たってるんじゃないかなという心配をされてたわけですね。ところがこれ仏教的にどうかって言いますと、実はさほど問題はないんですよね。もちろん法的なものはいろいろ守らなくちゃいけないことが多いですけれども、例えば散骨する場所であったり、時期であったり、許可であったりっていうのをいろいろ取らなくちゃいけませんから、法律的にはいろいろと大変でしょうけれども、仏教的な観地から海や、土に巻くっていうのはあまり、問題がないんですね。でそういうふうに私が、お伝えしましたところ、いやー本当にそうですかねとおっしゃるんです。で、いやいや仏教的な観点からいくとですね、もう大昔まだお墓というものがなかった時代にはもちろん当たり前のように、散骨をしたりですね、山の中にそのまま、撒いたりということがありましたし、もっと仏教国の中でもですね、未だに彫葬といって山のところに、ご遺体を置いてですね、鳥に食べてもらうというふうなところが一部アジアの地域であったりするぐらいですから、特に実は仏教的な問題はないと思いますよ。再度そういうふうにお伝えしたんですね。そうしますとその方が、そうですか、三木住職がそうおっしゃるなら問題ないんでしょうね。なんとなく奥歯に物の挟まったような言い方をされるんですね。で、私がもし何か心配なことでもありましたらお聞きしますけど、そう言いますとその方が、じゃあちょっとお話ししていいですか、そうおっしゃるんですね。で、どういったものですかって言いますと、まずこの方は、会社がこれから散骨事業を始めるとなった時に、海であったり、山であったりへ巻きに行くわけですけれども、その前の過程としてまずお預かりしたご遺骨を砕くという作業があるんですね。で、この砕く時に粉に、されるそうなんですけれども、ガッガッガッとまず粗く手で握って潰されるそうなんですけど、私も何度か納骨の時に、やむなくですねお骨を砕くということがたまにありますけれども、感触としてはちょっとメレンゲの焼いたようなお菓子がありますけれども、あれをぐっと握りつぶすような感覚で、ちょっと痛くないかなっていうご心配されるのもよくわかるんですけれども、この葬儀社の方もこれぐわっと握った時の感触が未だに残っててですね、もしかして亡くなられた方が痛がってるんではないかな、いろんな心配されたそうなんです。でもそれも問題ないんですね。もう肉体は離れてられますから、それで痛みを感じられることは決してございませんというふうにまたお伝えさせていただいたんですけれども、その方がいやいや問題はそこじゃないんですっておっしゃるんです。どういうことかとまたさらに聞きますとですね、実はこの散骨事業をやっていろいろチラシを配ったりインターネットで、CM されたり、されたそうなんですけれども、なかなかそこの会社の葬儀社さんには、ぜひやってくれという申し込みが一切なかったそうなんです。
まあ最初の頃はそうだったみたいなんですけれども、一月経ち、二月経ちするうちにですね、何人かの方がまあ申し込みに来られたり、説明を聞きに来られたりするわけです。で、その中で、ご遺骨をこういうふうに細かくして、粉状にして、最終的には、巻くんですという話を、ある男性にされたそうなんです。そうしますと、その男性が、あ、そうですか。で、一番安い方法は何ですか？まあ、そうおっしゃるそうなんです。で、まあ、値段的なことを言いますと、もう、当社にお任せいただいたら、こちらでですね、担当者が、砕いて、海なり山なりに、任していただくんですけれども、そんな話をしたら、あ、じゃあもうそれでお願いします。明日、お金と、お骨持ってきますんで、あとお願いします。そんなふうに、まあ、その男性おっしゃったそうなんですね。で、まあ、そうですか、わかりました。ということで、次の日になってその男性が、お金とご遺骨を持って来られたそうなんです。そしてお預かりして、その方が、じゃあ、責任を持って、散骨をさせていただきます。で、場所は、山と海があるんですけれども、まあ、ちょっと値段的なことで、他社と共同でですね、船をチャーターされてますので、その船でやった方が安くつくんですけれども、それでも大丈夫ですか？確認されると、あ、もう一番安いやつでお願いします。まあ、そうおっしゃるそうなんです。で、それを聞いててですね、ちょっとまあ、引っかかったと言いますか、この男性のおっしゃってる散骨っていうのは、もしかするとこれ、廃棄に近いような感覚でおられるんではないかな。そう思ったそうなんですね。ですからこの男性の方に、お客様大変失礼な言い方になるかもしれませんけれども、当社の散骨と言いますのはですね、一応供養のために、するものであって、決して、廃棄するとか、そういったものではないのはご理解いただいてますか？まあそういうふうに、まあ失礼ながら聞かれたそうなんですね。そうしますとその男性の答えがですね、あ、でもいいんです。もうどちらでも結構です。処分さえできれば。そんなふうに言われたそうなんです。で、どういったことかって言いますと、実はですね、この男性のお父様にあたる方のご遺骨だったんですけれども、お父様と生前ほとんど縁がなかったそうなんです。まあ小さい頃に、両親が離婚されまして、お母さん方についていかれたんですね。で、その後お父さんからは一切何の音沙汰もなく、病気になって初めて、亡くなられた後、警察の方から連絡があって会われたそうなんですけれども、まあその後すぐ亡くなられたそうなんですね。で、まあ亡くなられたので、致し方なく自分は遺骨を引き取って、致し方なくこの散骨という方法で処理をしようと思ってるんだ。そんなふうなことをおっしゃるそうなんです。で、まあ悲しいなと思いながらも、でもまあそうか。この施主さんのですね、この男性の気持ちに立ってみたら、お父さんは最後まで自分に厄介をかけてというふうに思われてるのかなと思ったので、それ以上まああまり言えなかったそうなんです。ただまあ、供養の方はしっかり、我が社でしますんでということで、この男性との契約が成立し、まあこの男性帰っていかれたそうなんですね。で、その後、この社員さんが、骨を砕いて細かくして、その散骨の日にですね、せめてまあお花とお線香ぐらいは、会社で用意しようということで、会社で用意をして、いざ船に、乗ってですね、海に海洋散骨というんですけれども、そこでまあ、供養された。そうすると、わーっとお骨を巻かれるそうなんですけど、周りを見ますとですね、周りはちゃんとやっぱり、見送りの方が来られて泣きながら手を合わせてられる。ああ、この男性かわいそうだな、と思いながら赤の他人の私に最後を見送られて、そして骨壺から全部お骨を海に、散骨した後、その男性がお花とお線香をですね、海の方に流されて手を合わされて、まあ供養された。まあそんな話なんですけれども、それから数日がした時に、この男性が突然、葬儀社さんの方に来られたそうなんですね。で、あ、どうされたんですか？一応まあ、無事に散骨した報告を、されてはいたんですけれども、お会いするのはこれが2度目だったそうなんですけれども、お話を聞くとですね、ちゃんと散骨はしてくれたのか？まあ少しそう怒ったようにおっしゃるそうなんです。で、いや、もちろんです。なんならですね、その時の写真も全部、撮ってますし、許可証も、ちゃんと散骨しました。指定の場所に指定の時間、指定の乗り物でちゃんと、そういう書類も全部ありますから、確認されますか？そう言いますと、この男性が全部確認させてほしい。まあ、そうおっしゃるそうなんですね。で、まあ一応ちょっと、施主さんなので全て見せられる範囲のものを見せてですね、納得いっていただいたそうなんですけれども、ああ、じゃあそうか、ちゃんとしてくれたのか。じゃあ分かりました。まあそうおっしゃるそうなんですけれども、なぜ突然そんなことを、聞
来ておっしゃるんですか？そう聞きますとですね、いや、実はまあ、こんなことを言うと頭がおかしいと思われるかもしれませんけれども、散骨の報告をいただいた。で、無事に終わったという連絡を電話でいただいたその日の晩、夢の中に父親が出てきたっておっしゃるんですね。そしてそのお父さんがこう言ってるそうなんです。ああ、寒い。寒い寒い。非常に寒がって震えてるお姿で出てこられたそうなんですね。で、なんかその父親を見ながら、昆虫ショート、子供の頃からお母さんと僕は苦労したのにこの父親と思いながら見てるんですけれども、それよりも、その怒りの心よりも、お父さんの寒がってるその姿が非常に怖かったそうなんです。そして朝目を覚まして、いや、正夢なわけがない。でも待てよ、あんな服を着て、夢に出てきたってことは、なんかやっぱりあるのかな。あんな服というのは何かというと、その時に、夢の中でお父さんが着てた服っていうのが浴衣の姿だったそうなんですね。で、このお父さんが亡くなられたことを後で警察の方からいろいろ聞いたら、浴衣姿で亡くなってられたというふうにも聞いてたので、その情報が入ってそうだったのか、いやいや、もしかすると霊という姿になって私の夢に出てきて、こんなところに捨てやがってというふうに恨み節で来られたのか、そんなふうに考えられたそうなんです。ですけれども、この葬儀社の担当者の方はですね、いや、ご安心ください。ちゃんとした方法で供養してますんで、ただ寒がってられるっていうのは、海に散骨することを聞かれたんで、ご本人が気になってですね、そんな夢を見られたんではないですか？そんな風に説明されたそうなんです。それから数日経って、この葬儀社さんのところに、やはりその同じような夢で、その男性が現れて、寒い、寒い。そうおっしゃってたそうなんです。もしかすると、あの方は今海の底で寒い寒いと震えてるんではないでしょうか。そんな話を私にされたんですね。でも私思うんです。いやいや、そんなはずはない。それを言いますとですね、人類まだお墓という文化が始まる前の人たちは全員寒い中死後を送ってられることになりますから、そんなはずはないですよ。何かの間違いだと思います。でも話を聞いてて私一つ思ったことがあるんですね。そうか。もしかするとちゃんとした供養はされてないんではないかな。そう思ったんです。このちゃんとした供養というのは何かと言いますと、お経の中にですね、これも以前の配信でお話したかもしれませんけれども、お経の中に亡き人を供養する際には塔を建てて供養すべし、そう書かれてるんですね。故に現代のお墓というのが塔の代わりとなって、あるわけですけれども、せめてですね、散骨の場合、お塔場っていうのがあります。これはもともとインドの言葉でストゥーパっていうのが塔っていう意味なんですけれども、このストゥーパがどんどん日本に恩赦として伝わってくる間にソトーバという言い方になるんですけれども、このストゥーパ、ソトーバになって、で、この外葉をよく見ていただきますと、ちょっとギザギザが入ってますね。塔のような形してるんですけれども、あそこにお戒名を書いて供養する。これは塔を建てて供養することだというので、お墓と合わせてお塔場を建てるっていうのが、いわゆる最高の供養になるわけですね。もしかすると、散骨された場所というよりは、ちゃんとした供養を受けてられないんではないかな。私はそう思うんですが、こんな話をしますとですね、すぐに葬儀社の方がその男性に連絡を取られまして、実は三木住職にこういうお話をされたんですけれどもということで、慌ててこの男性もお寺に来てくださって、お寺で供養を、してほしいということで、塔を建てて、塔場に、お父さんのお名前を書いてですね、お経をあげさせていただきました。そうしますとですね、またその日の夜に葬儀社の方からお電話いただきまして、震えてた男性ですけれども、また今晩夢に出てこられて、深々と嬉しそうに頭を下げてくださいました。どうやら供養が行き届いたようです。そんなお話をいただいたんです。それと同時にですね、実はこの施主さんである、ご遺骨の、息子さんですね。この息子さんからも、後に葬儀社の方に全く同じような夢を見たという報告があったそうです。ですから散骨っていうものはもちろん、そこまで問題があるわけではないんですけれども、ただ散骨してですね、ほっとこう。もうよく最近は
お墓はもういらないという方多いですけれども、やはり亡くなられた後に、やっぱり建ててほしいな。ちゃんとした供養を受けたいなというふうに思われたのかもしれませんね。ですから、大切なのはですね、散骨であっても、仮にですね、お骨がないような状態であっても、手を合わせて塔を立てて供養するということで、その方の、供養がしっかりできますので、廃棄とかですね、もう邪魔くさいから、あるいはもう拝んでくれる人に、息子さんやら子供に迷惑がかかるからもうお墓はいいですというふうなことをよくおっしゃいますけれども、お墓が仮になかっても供養だけは、ちゃんと残った人たちが、努めるべきではないかなというふうに、思えるようなお話でした。ということで本日も怪談説法これで終わらせていただきます。どうもありがとうございました。